笑うなって なんか喋れ今日のコースだ、ダメだ、何か言おうと思ったけどさ、もう僕のツボすぎて何も喋れんかった、ごめんね。でオープニングのコースがあるじゃん。最近僕一発マリオ作ったんだけど、その時にコメントをもらってて、このコースを改造して壊れたオープニングを作れませんかっていうコメントがあったんだけど、確かどっかにあったんだよな。ほらほら、あったあったあのわらびさんのピオキングさん無茶ぶりですが、このコースを改造して壊れオープニング作れましたっていうねコメントがあったから作らせてもらったんだけど、あまりにも壊れすぎたねあーもうこれ以上喋ったらラチが開かないね。本編入っていきますか。なんだ次は宇宙一ふざけたクリボを召喚してって。はいどうもワラキングです。今日も登録コースの一発マリオやっていきますか。で今日の登録コース、トラッシュバンドイクートということで、これねイクートの単語調べたんだけど全然出てこなくって、トラッシュバンドのゴミと禁止されたっていうのはわかるんだけど、この一文をどうしても訳せなかったんだよね。わかる方いたらぜひ教えてください。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は 0.00%。 で久しぶりにワゴンさんのコースなんだけど 3D コースっぽいんだよな。でワゴンさんのコースって言ったらバグを大量に使ってると思うんだけど、 3D のバグってマジで想像できないな。どんなのが来るんだろう。まずこれ普通にヒップドロップしていいのか。ワンワン外惑ナメック唇。説明しよう。ナメック唇とはナメック星人とこのガボンの唇を合わせて作った言葉である。そんな説明いらねえんだよ。ただみんな知らない方もいるかなと思って、それを配慮した僕の優しさで。またかみんなどうせ思ってんだろうな、このチャンネルってただ発狂するか壊れるだけの動画だって。いやあながち間違ってねえんだけど、そろそろさそういうみんなの考え改めていかなくちゃ。僕も実況人生としてビャビュビャビュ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 。さーてそろそろ真面目な実況っていうものをやっていこうかな。僕もやればできるんですよ、真面目な実況ぐらい。そこをどけブラパよ。何がブラパだ、お前の目には何が映ってるピオキングよ。10秒以内に壊れた未来しか見えてないね。そしてここの石足に近づいてみよう。なくならないということはここをヒップドロップするしかない。ケツコイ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 。このクリボーを手に入れたのはいいんだけど、このクリボーで近づくことによってやられるとかそういうことじゃないな。あ、はいはい、ここに隠しブロックがあったのね。この隠しブロックを進めないよ。ブーメラン。ああなるほどね、じゃあ僕はこの場所までブーメラン。今僕はこの場所までブーメランって言わなかった。なんか今日大丈夫かな、いつも思うんだけど僕日本語としておかしいような気がするんだよな。いいじゃねえんだよ。これすごいよな、ブーメランを出すとさ右のブロックの方まで行って壊れて土管に入れなくなっちゃうみたいな。いやそんな先のことまで読まなくちゃいけないの。そんなこと僕には到底できるよ。見てて、次こそ先読みの能力を使って罠を回避してみせますよ。いや今なんで当たらなかったの。ここで多分チビにならなくちゃ先に進めないよな。だからここでハテナブロックを叩く、そしてチビになって、さあ先読みの時間だよ。ここはハテナブロックは何が出るんだい。コイン、これもコインか。じゃあこのキラーを取ってそのまんま向こうまで行っていい。さあそれで行こうじゃないか。わざとじゃないんだよ本当に。素直にさあの岸まで進ませてくれるとか思わないじゃん。絶対ねこの壁側まで行ったらなんか出てくると思ってた。そしてここはあなんか隠しブロックあったね、やっぱり。そして上にも隠しブロックがあった。このボム兵がブロックを起こして中間ポイント危なくない。素直に取らせてくれるか頼む。やったよしよしよし。でこのスタンプは何もしてこないんだけど、絶対ね次罠が変わってくると思う。一回やられたら要注意だね。そんでここは右か左か、一旦右行ってみようか。右行っても何もないってことはこいつ、このアテナブロックが何か鍵になってるよ。頼む何もしてくれなどす。やった、普通にバネが出てきてくれたね。でバネをここでジャンプする。あ、なんかめちゃめちゃ順調に進んでない？全然罠に引っかかる感じがしないんだけど。いやいや全然全然、このキノコを取って左側に行けっていうことなんじゃない？あんじゃねえんだよ、あんじゃ、お前のあんは汚すぎんだよ。そんで今一回やられたから絶対罠変わってると思う。気をつけて行った方がいいよ。ほらね、絶対なんか変わってると思った。もうトランプに一回変わるなんて分かるわけない。
ボヨボヨしてんじゃねえ。落ち着くんだピオキング。相手の策略にはまろうとするな。はまって喜ぶのはこのワゴンさんだけだ。それを見て喜ぶ腐った人間なんだワゴンさんっていう方は。いや全くそんなこと思ってないですからね。ごめんなさい悪口みたいなになっちゃって。ワゴン、さっきまで引っかからなかった罠に引っかかんだって。じゃあここは右を進破してバネを回避で、このバネを持っていくんだけど、次は絶対右から何か出てくるよ。だからヒップドロップしていこうか。ここでヒップドロップ、まさかの上パターン。じゃあここはオンオフしてどうすればよかったっけ。あ、ここにキノコがあったのか。でさ、さっき坂のところにトランポリンが隠してあったから、この坂を避けていく。そんで上のクリボーを取って土管に入ると、なんかバグらしきバグ見当たんないよな。今日普通の騙しコースっていう感じで、ここはでんぐり返しできないから、あ、ジャンプしてドンケツを上に持ってこいっていうことね。さあ押してドンケツ、ダブルフィー。これさ、針に当たらないギリギリ左まで行ってジャンプしたらドケツ上がってこないかな。いや上がってこんっぽいな。っていうことは絶対当たる必要があるのか。いやこれうまいな。絶対にさ B ブロックに挟まれると思っちゃうじゃん。そんで敵は出てきた先に進むんだけど、上が怪しい。一旦上ジャンプしてみるか。草かなと思った。紛らわしい色すんだ。じゃあこの車に乗っていけばいいのかい。マリ、それは最新型だよ。トヨタとベンチとフェラーリが共同開発して作ったトヨベラーリだ。さあ行くぜマリ。キュッ、ブイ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 、動かないよ。ディーラーさん、これ動かないよ。不良品です。右も動かないな、左も動かない。これジャンプしたら上のつららに当たるだけじゃないの。いや君ならいけるマリ、ジャンプしてみようか。つらら、みんな一つ聞きたいことがある。トヨベラーリって何。さっきそんなこと言ってたなと思って言ってた自分が恥ずかしいわ。じゃあここはさ乗らないででんぐり返して行ってみようか。オッケーオッケー、先に進めるんだね。さあ中間ポイント取らしてくんないのね。っていうか車を持ってこいって書いてるけど、え、車取ったらさやられたよな。あ、この左のブロック怪しくない。あ、なんもないか。ふざけんな。これは最高に面白いね。カートに突っ込んでやられるとかなかなかない体験だ。さすがワゴンさん、期待を裏切らない面白いトロールコースだね。じゃあこの辺で待っておけば大丈夫。オッケーオッケー。あ、このね車奪う必要ないのか。そんでここでオンオフをしてドッカーに入っていく。さあ無事中間ポイント2取れたよ。あとはゴールだけだね。いやなんか怪しいな、この設置すごく怪しいな。ここしていいの。一旦この下行ってみる。この下が正解みたいな。あ、なんもないのね。じゃあでんぐり返ししてみる。いやなんもないな。いや全然いい全然いい。そしてこのクリボーの被りを被っていいの。いや全然このバブルとかは当たんないよ。そんなの楽勝で避けれるさ、うん、何もったいないことしてんだ。これ上取れ積みましたわ。いや今ねクリボーの被り物なくしちゃったから、上のドッスンが動いて鍵が取れなかったんだよな。もう何も罠とか変わってないよな。次は下に行くのが正解。あ、そういうわけじゃなさそうだね。ここから何も変わってない。ドゥヒー。今過去最高にキモい声が出たかもしんない。ドゥヒーって何よ、ドゥヒーって。じゃあここは左を進破しろっていうことね。やっぱ罠が変わって、なんで鍵を持ってんの。なんだってね。え、いつ鍵手に入れたの。今持ってないよな。でここでオンオフして左に逃げるって持ってたんだけど、ほらないよね。意味わかんない。これで入れる。意味わかんねえ。どうなってんだろう。鍵がないのに鍵ワープブロックに入るときはぶっ壊れてるね。これ任天堂さんに報告しよう。いやそんなはずがない。鍵を手に入れてるから鍵ワープブロックに入るから、絶対どっかで手に入れてると思うんだよな。でもどう考えてもないじゃん。え、なんで鍵、おっそ。遅刻すんだって。じゃあここはさ、クリボーを手に入れる。あ、なんか手に入れれないよ今度。せっけんでせっけんでせっけんで。一番左の隠しブロックを叩く。そうして右側に逃げておこうか。そんでトリプルフィッシュをかわした後にこのプロペラボックスを取って、この鍵ワープブロックに入っていく。これで一回当たっていいからね、先に滑ると思うんだけど、この石味なんかしてきそうだな。いや何をしてくる。もうねこの形バグっぽいのが来る予感しかしないんだよな。いやもう考えてもしょうがない。一旦行ってみるか。それは想定外だよバグ親父。おかしいやろ。え、なんでここをさ叩くと石エッジが出てきたの。ほら生まれてんじゃん。なんかさ頭から絶対おかしい、バグりすぎ。ハテナブロックを叩く。そしてこのパワーブロックを持てばいいのか。で、これ倒していいのかな。
倒したら先に進めなくなると思うんだけど。あ、下から行けばいいのね。あの土管の方じゃなくて。いや、これ行ける？あ、滑ればいいのね。あ、またバネを用意してきやがって。そんな罠僕何回も引っかからないよ。誰か助けて。よし、真面目にやっていこうって言いたいところだけど、僕も最初から真面目だからな、本当に。別にふざけてないよ。いや、ふざけてんだけど、ここは幅跳びで行っていいのかな。頼む、幅跳びで。ですよね。これめちゃめちゃ好きかもしんない、シンプルで。じゃあ幅跳びしないでこのまま降りてっていいの？ダメだよ。壁キックして行ってみる、ここで。あ、上の隠しブロックを叩いたら多分オンオフが変わるっていうシステムなんだね。で、次は鍵を持ってるとか。うわあ、危ねえ。何今めちゃめちゃビビった。ほら、なんかバネがあるんだよな。まあギリギリ生きながらえることはできたけど、今ちょっと噛みそうだ。待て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 、マチュピチュへ行く。これフラワー取れないのかな。あ、全部隠しブロックがあって取れないっぽい。じゃあ、あの土管に入ってすぐ下に押しっぱでいいんじゃない。多分それで先に進む。待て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 、マリオネットになった、マリオネット。クソつまんねんだよ。ナミさん、こんなクソつまんねえ男で申し訳ねえ。次こそは絶対に笑わせてみせるから。おにぎり、あっあっ、危ねえ、もうちょっと入れさせてくれって。おにぎりじゃねえんだ。今かっこよく入ろうとしたのにさ。ここは右と左どっち行けばいい？右の方行っても何もない。なんかこのさ、地形怪しいね。これなんかあるんじゃない？で、このまま左に行って、今どっから木箱持ってきた？なんかこの下に行って途中から木箱を持ってたと思うんだけど、今持ってないよな。これ風の下にあったのかな。いや、見えないよね。これもバグなんじゃない？うるさいうるさい、落ち着けって。もう後で拾ってやらないから。じゃあこのパウを投げて下のブロックを壊す。そんで、あ、このブロックは壊れないのね。じゃあ、あのフラワーを取っていくみたいな。なんだドンケツ、その顔は。もう全てを悟ったような顔すんなって。お前はやめろ。ここマジでめちゃめちゃおもろくない？じゃあどうやって行けばいいの？右行った瞬間すぐ左。早すぎたよお前は。じゃあ次はさ、砲台を越えたあたりぐらいからすぐ左に逃げてみようか。オッケーオッケー、はいや、このドンケツ。もう罠に引っかかってないのに面白く見えてきたわ、このドンケツがさ。じゃあこの蜂を倒して下に、いやいや、ゆっくり行こうか。多分ね、下に何かあると思ったら意外と何もないな。で、あの土管に一発で入れってか、面白い。一発マリオ名刺を舐めるな。ここだ。どこなんだそれは。バグりすぎだろそれは。いや、おかしくない？あの土管を貫通するとか僕今まで一回も聞いたことないんだけど。ほらほら。で、多分ね、あの土管に入る。あ、なんかこっち行けるよ。あの土管は入れんのかな。な、多分入れないっぽい、入れんっぽい。だから多分こっちに行くことで合ってんじゃない？ OKOKOK! ワープブロックがあったね。そしてこ、中は絶対にゴールがあると。もう隠してんだろ、分かってんだ。邪魔すんな、もう引っかかー。これゴールじゃないの？絶対ゴールと思ったんだけどな。じゃあここオンオフしてみる。オンオフすると、あ、なんもかな。来た来た来た。あ、なんで。頼むって、待って、どう、え、これ僕どうやってやられればいいの？じゃあテレサがなんか来んのかな。ようじゃねえんだよ。あ、上からドスが来てる。おっそ。遅くないこのドス？ほらほら、え、こんなドスあるんだ。いや、面白いんだけど、早く来てほしいな僕はさ。この隙間入れないかな。ダメ。じゃあここジャンプして一旦左に逃げてみようか。あ、やっぱダメか。っていうことはオンオフした瞬間もう右押しっぱするしかない。それでいけるんじゃない？頼む。やったー。あっあっ、おめでいや、本当にすごく楽しいコースでした。 3D コースのバグもたまんないね。本当にすごく面白かったです。どうもありがとうございました。はい、それじゃあ次のコースは一発マリオ。4秒で444枚のコインを取る方法ということで、説明文にね、これはやべえわしか書いてないんだけど、確かに4秒で444枚のコイン取れたらめちゃめちゃすごいよね。ただ最速が6秒かかってるから、めちゃめちゃ早くして4秒台で取れるっていうことなんじゃないかな。ただどうやって取るかなんだけど、それがすごい気になる。それじゃあ早速やっていきますか。クリア率は1.07%。 そんでやっぱりさ、ゴール条件はコインを444枚以上取ってからゴールか。いや、面白そう。ワクワクとドキドキと胸胸が止まんないね。
で、このドアに入った先に何があるかなんだけど、コインがどこで、あなるほどね、こういうパターンか。これ僕も昔さ、オープニングで使ったよな。こういう風に砲台を壁にリンクして取っていけっていうコースね。いや、バグじゃん。さっきもバグコースやったじゃん。これね、ゴールバーのところに行くまでが意外と難しいんだよな。なんでジャンプするタイミング見つけようか。こうやってドンケツを踏み続けていけばダメです。じゃあドンケツをさ、大ジャンプで踏み続けてみようか。これでゴールの方まで届け、頼む。ならちょんちょんだ、ちょんちょんで行ってみよう。ちょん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 もらって。これさ、ジャンプするタイミングがマジでわかんないんだよな。まず最初の大ジャンプは全然いいと思う。こうやってね、壁釣りしてる間は砲台が左にいて、いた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 、コインが足りませんよ。右に行って終わりじゃないの？っていうことはさ、このコインをどうにかして効率よくたくさん集めるっていうことだと思うんだけど、あ、右に行けるようには意外となってんな。ただどうやってコインを効率よく集めるかだよな。多分ね、なるべく上下に行かなくちゃいけないんじゃないの。上行って下、上行って下、これをね、多く繰り返せば繰り返すほどたくさんコインが取れるみたいな、絶対そんな感じだよ。ダリッピリーダリッピリーダリッピリーベンジーダテテレピーンブルビビブルビーブルビービーバビービーバパンパンパビビーブルビビビビビーペペケペーコイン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 コングラチュレーション。ちょっと真面目にやっていく。そろそろもう疲れた。めちゃめちゃ疲れた。マジで全然444枚になんないんだよな。絶対なんかいい方法がある。クリア率が結構低かったじゃん。 444% いや 444% じゃねえ。もう壊れちゃった。これでクリアできなかったら次クリアテイクだけ流すわ。あの前はさ、ウッサビワンドやってあのクリアできてなかったこともあったんだけど、それもうやめるわ。うわー、やっぱね、めちゃめちゃきちい。もうずっとこんな調子だからさ、次はもうクリアテイクでいきたいと思います。僕が無言でクリアテイクなんてするわけねえだろ。騙される方結構いるんじゃない？むしろ騙されてない方もいるかもしれないね。なに？これ444秒を4枚で取れるって書いてたじゃん。なんでってな。逆なんだよ。4秒で444枚取れるって。いや、急に来てめちゃめちゃビビったね。で、さっき言ってた途中のやつなんだけど、砲台が動いてる時間が4秒なんだろうね。扉に入って出てくるまでで約2秒か1秒ぐらいかかってるから、その時間も含めて最速が6秒ぐらいかかってるっていうことなんだろうね。これはおそらくバグを使ってるから消されると思うんで、やりたい方はダウンロード推奨です。どうもご視聴ありがとうございました。この動画が良ければグッドボタン、そしてイオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。